これはいไวๆบ่ start เอาไว้นะซะเฮ็ดไปคือขับรถแล้วน่ะ 1 ハンド、いえいえレレバーバーをを下下げてげて、バンハハンドルをハンドルを左へ回して回して黒いボタンを押しました。押してレバーをレバーを下げました。もう一度もう一度はいレバーを下げてハンドハンドルルを左へ回して黒い黒いボタンを押してレバーを開けました。そうですか無理よ